死者・行方不明者630人を出した諫早大水害から67年となった昨日、諫早万灯川祭りが開かれ、およそ5万人が訪れました。黙祷。諫早万灯川祭りは1957年7月25日、諫早市を襲った集中豪雨の犠牲者630人の追悼と、より安全で美しい街づくりを目指して毎年開かれています。本名川の河川敷にはおよそ1万7000個の万灯が灯されました。2000個は川に流し、幻想的な灯火が暗く静寂な川面を照らしました。これからも市民の皆様と一緒に地域の自然や風土、伝統、文化を守り、川を愛し大切にする気持ちを育て、安全安心のまちづくりを進めてまいりたいと考えております。綺麗だったです。いつ災害が起こってもいいようにしっかり備えて、地震でも雨でも生きていけるようにしっかりしようと思いました。祭りの最後、夜空に2000発の花火が打ち上げられ、市民らは67年前の尊い教訓を胸に刻みました。